はー、こんばんは、はるです。今回は最新版のディフェンダーティアリストになります。前回のディフェンダーのティアリストからまた2週間ほど経ったので、更新をしていきたいなと思います。このね、2週間の間にはやっぱりファンタジーフットという風なイベントが来てたので、その選手たちを追加したという風な感じになってます。現役の選手もヒーローの選手も一応入れたという風な感じになるので、今回も紹介をしていければなという風に思います。こちらが最新版のディフェンダーのティアリストになります。また、今回からですね、5段階の評価っていうのは変わらないんですが、一応評価の、仕方が S、A、B、C、D という風な表記に変えたので、ちょっとそこはご了承いただければなという風に思います。で、まずは D ですね。D に関しては、リースジェームズ少し下げたという風な形で、ちょっと、そうですね、ほとんどの金の選手、金のディフェンダーは、ちょっと厳しくはなってきたかなという風な印象ですね。そして C です。C は誰も入れてはないです。ファンタジーフットの選手は誰も入れてなくて、特に変わらずという風な感じですね。でそして B ですね。B はアンヘリーニョですね。ファンタジーフットのアンヘリーニョ。と、そしてファンタジーフットのトリンメルを入れました。アンヘリーニョは一番左に、いて、ちょっとトリンメルは、結構右目に、いるんですけど、アンヘリーニョに関しては、やっぱり、そうですね、空中戦だったり、フィジカルっていう風な部分が、少し、弱さっていうのはあるかなという風には思います。それこそジョルディアルバ、C のジョルディアルバの若干上位互換だと思ってもらえればイメージ的にはつきやすいかなというふうに思います。ドリブルは軽かったりとか、いいところ攻撃出ていく際っていうのはあるんですけど、攻撃で出ていった際もね、やっぱ逆足さんだったりとか、気になるところっていうのは若干はあるんですけど、いいところがありつつも、やっぱ守備面、サイドバックとしてっていう風なところで考えると、やっぱそうですね、フィジカルだったりとかっていうのは気にはなって、しまいますし、空中戦だったりとかっていうのは、どうしても負けてしまう確率っていうのは、高いなという風な感じですね。でそして、トリンメルですね、トリンメル。トリンメルに関しては身長189あるという風な選手で、非常にでかいような、サイドバック。ですけど、この人ね、意外とね、空中戦はね、そんなに強さはないですね。ジャンプが確か低くて66なんで、結構ね、相手トリメル使ったことはあったんですけど、本当ベグに全負けぐらいな、選手で、身長以上にっていうか、身長が兼ね備えてる割には、やっぱジャンプっていうのは必要やなっていう風に改めて感じたので、そういう意味でもこの人空中戦はそんなには期待はできないんですけど、フィジカルがやっぱりありますね。でかかったりはするんですけど、するからか、ストレングス、フィジカルの部分でも、しっかり取り切ることができるので、サイドバックとして、まず守備っていう風なところを考えると、アンヘリーよりは、トリンメルなのかなという風には感じますし、プラスね、アップグレをされると、ジャンプはね、さすがにちょっとあまり改善のしようはないぐらいちょっと低いんですけど、取り切る力だったりとか、ペースだったりとかは上がって、ちょっとアップグレは楽しみにはなるような選手かなというふうに思います。で、そしてあと、B ですね。B で忘れてたんですけど、一番真ん中にデマルコスを入れてました。デマルコス、入れていて、デマルコスに関しては、それこそ、なんて言うんですよね。先ほど紹介したアンヘリーニョとトリンメルの中間みたいな。フィジカルもある程度はありますし、ディフェンス能力もある程度はある。で、ペースもしっかり揃ってるっていう風な感じの選手で、悪く言えば中途半端なんですけど、よく言えば、いろいろある程度、何でもできる、っていう風なサイドバックで、ラリーガでね、これだけのサイドバックで、しかも安いので、結構ね、デマルコスは、個人的には良かったかなっていう風に思います。値段の割には良かったかなっていう風には思うので、そんなには悪くはない。本当そうですね、ほど悪くはないっていう風な、選手には、なるので、ラリーガで、安くて右サイドバックを探しているっていう方は、デマルコスでも全然十分賄えるような力っていうのは持っているのかなというふうには思います。逆足さんはね、少し、残念やったかなっていうふうに思うんですけど、ある程度ドリブルも持てたりして、本当いろいろ何でも、ある程度できるっていう風な選手には
なってるので、結構ね、デマルコスはおすすめかなというふうには思いました。で、そして A と B の間にいるのが、フットセンチュリオンズ、トレント・アレクサンダー・アーノルド、そして RTTF のヌーノ・メンデスですね。まあ、アーノルドに関しては前回と、変わりは、まあなくて、新しくでもないな、それこそ少し布面実は下げだという風な感じになります。前回は A だったんですけど、まあ布面を少し、下げたという風な感じですね。アップグレードされればまた変わったかもしれないんですけど、まあ若干、少し厳しいかなっていう風にも、思いました。で、そして A ですね。A は、ファンタジーフットヒーローの、マルケス。そしてファンタジーフットヒーローキング、この2名かなという風に違いますね、その間にいました、ファンタジーフットのシュクリニアル、この3名を入れました。まあ、マルケスに関してはペースが、上がれば、よりまた強くなるカードなんじゃないかなという風には思います。まあ守備の能力も非常に高いですし、やっぱり対人の部分ではしっかり取り切る力っていうのも、持ってる、選手ではあります。フィジカルも、まあ、あるので、身長はそんなに高くはないんですけど、まあ、取り切ってくれる力っていうのは、まあ、ある程度、ありつつ、あとはまあドリブルに関してもそんなに重くはないような選手にはなるので、センターバックの選手の中では、まだこうビルドアップに長けてるような選手にはなるんじゃないかなというふうには思います。あとはワークレートね、ミディハイっていうのも非常にいいですし、まあ個人的にはやっぱ特に、まあアップグレーっていうのは、まあちょっとこう期待は、したいところでは、ある選手ですね。で、シュクリニアルですね、シュクリニアル。まあシュクリニアルも、非常にこう強いような選手で、まあ安いなというふうに自分はまず感じます。20万ちょっとぐらいだと、思うんですけど、まあこれだけね、守備力も高くて、まあ、ペースもめっちゃ速いってわけではないんですけど、まあ、別にあるっていう風な選手で、まあ、フィジカルもあるので、個人的にはこんな安いのはなんでっていう風に、思うんですけど、まあ、改めてやっぱセリエのコスパ差っていうのを、感じますし、シュクリニアルで十分守れる、っていう風な、まあ、選手なので、結構ね、自分は良かったかなっていう風に、思いますし、まあ、ドリブル自体はそんなに軽いような選手ではなかったので、まあ、早めにボール離したりとか、まあ、する方がいいのかなという風に思った。かつ、パスですね。パスはそんなに上手くないです。視野48ですし、逆足も3なので、まあ、少しパスに関しては、ちょっと気をつけないといけない、ところではあるんですけど、まあ、他はセンターバックとしては、非常に強いような、選手で、まあ、ここからまたね、もちろんペースが、もっと上がれば、よりいいかなっていう風には、思うので、まあ個人的にこの人もアップグレ、してほしいな。特にペースの部分っていうのは、上がれば、よりこうシュクリニアルの評価っていうのは高くなるんじゃないかなという風に思います。でそして、キングですね、キング。まあ、キングに関しても非常にこう使いやすい、プレミアの、センターバックっていう風な選手で、まあなんかそれこそね、結構シュクリニアルと似たような感じで、シュクリニアルよりも、まあドリブルだったりパスだったりとかは、まあある程度できるという風な感じの選手、でしたね。まあ結構似てたかなっていう風に思います。まあキングとシュクリニアル比べた場合は自分はキングかなっていう風に思うんですけど、まあ似たような感じの選手で、まあ個人的にこの人も使いやすくて、まあ、センターバックとしては十分なほど、まあ、普通に強かったかなっていうふうには、思います。で、やっぱりシュクリニアル同様、まあ、マルケスとも同様かもしれないんですけど、やっぱりペースっていうのはもうちょっとあってほしかったなっていうふうには思うので、まあ、ここはやっぱりアップグレっていうのはしてくれれば、よりまたこの人も強さっていうのは出てくるんじゃないかなというふうには、思いますね。で、そして、A と、B、A じゃない、S と A の間にいるのが、ルーベン・ディアスですね。あとはアラバですかね。まあ、特に追加をした、選手でいくとファンタジーフットのルーベンです。まあ、ルーベンに関してはね、それこそね、本当にね、一番上に、行ってもおかしくはないレベルの守備力でした。対人の強さ。貫通はマジでなかったですね。貫通に関しては、ほぼなくて、まあ、しっかり取り切ってくれるような、選手でした。
で、冷静さだったりとか、リアクションだったりとかも非常に高くて、本当にこう最高のセンターバックだなという風には感じました。で、ドリブルもある程度は、軽いわけではないんですけど、まだセンターバックの中では体勢を整えやすいような、軽さでしたし、パスもね、ある程度出せるという風な感じで、逆足も4っていうようなところが、本当に何でも揃ってるなっていう風に、思います。ですけど、一番上にしなかった理由としては、ペースですね。ペースが、少し遅いなという風に自分は感じました。ふとした時にですね、ペースに関してはちょっと遅いかなという風に感じました。それこそ相手に詰め寄るペースっていうのはなんか守備意識だったりとか、そういう守備能力だったりとかが高いのであまり感じなかったんですけど、やっぱ裏抜けをされた時、それこそサイドバックとセンターバックの間とかでバッと裏抜けをされた時、例えばバペだったかな、時にやっぱ追いつかないのが顕著に見えるっていう風な場面はやっぱりペースの遅さかなっていう風には感じて、しまいました。その裏抜けをされた時のこう走る時の遅さ、それ以外の相手に詰め寄るスピードとかっていうのは全然遅いとか思わなくて、ジョッキーも速かったですし、やっぱそこの用意ドンでダッシュボタンをずっと押し続けてるっていう風な時の遅さっていうのは、そうですね、加速タイプが長いではあるんですけど、若干物足りなかったかなっていう風に、感じるので、個人的には本当にここが上がればマジで最強やなという風に思います。使ってて、ルーベンっていうね、そういうなんか選手の人気というか、自分もね、ずっとこう特殊を待ってた選手ではあるので、それこそね、使って楽しいっていうのはありましたし、さすがルーベンやなっていう風に毎回感銘を受ける時はあったんですけど、やっぱそこの裏抜けっていう風なとこの、そういうシーンが毎回あるわけではないんですけど、そういう場面があった時に、ここも追いついてくれると本当に最強というか、もう余裕を持って S ランクに上げれるなという風には感じたので、今のところだとここの間ぐらいにはなるかなという風に感じます。ぜひちょっとアップグレをしてペースが上がればいいなという風に特に思うような選手ですね。でそして S 一番上のランクはファンタジーフットサリバ、そしてファンタジーフットヒーローのカプデビラ、そしてファンタジーフットのウパメカノを入れました。この3名ですね。順番に行くとウパメカノに関しては、スピードをこの人が速いっていう風なところが、まず先ほどのルーベンの話でもやっぱ重要視をしてるっていう風なところで、ここがあるっていうのは、非常にいいかなという風には思います。ですけど、やっぱり重たさっていうのは若干この人は、ありますね。その分、こう、ゴリッと、相手の、体をゴリッといけたりとか、取り切る力っていうのは半端ない、っていう風な選手にはなりますし、使いやすさっていうのもありつつ、ジョッキーだったらルーベンの方が速かったりは、するんですけど、ウパの方がこうなんていうんですかね、タイプが違ったりはするんですけど、ウパの方が強かったかなと単純に、自分は印象があるので、若干ではあるんですけど、ので、ウパは、個人的には S かなという風に感じます。この人も冷静さが高くなったりとか、可視化されにくい能力が高くなると、本当にこうミスがなく、本当こう最高のセンターバックになるんじゃないかなという風に感じます。でそして、サリバーですね。この人は強いです。マジで最強というか、本当にえぐいなっていう風に自分は思います。アップグレされなくてこれかっていう風になると、アップグレ後どんだけ強くなるんやっていう風に自分は思いますね。ペースがありつつも、リアクション冷静さもしっかり伴っていて、守備力も、高く、対人、フィジカルでも負けない力を持ってる。でさらにそういう風な選手が、パスも出せるという風な選手に、なります。逆足は3ではあるんですけど、パスの能力っていうのが他のセンターバックの選手と比べるとやっぱりどうしても高いので、そんなには気にはならないっていう風な、ところで、本当に今シーズンのアーセナルを支えてる選手の一人でもありますし、めちゃくちゃ強いなという風に自分は感じます。これはね、アーセナル
好きな人だったら、まあ、よりなんか使ってて楽しいというか、さすがやっぱりうちのサリバやなみたいな感じに思うんじゃないかなというふうに思います。マジでサリバは強い。本当に、明らかに強い選手だなっていうふうに自分は感じましたね。で、そして最後ですね、ファンタジーフットヒーローのカプデビラですね、カプデビラ。まあ、カプに関してはやっぱり、もともとね、そんなには強いような選手ではなかったんですね、ヒーローだったら。で、そっからワールドカップヒーローになってちょっと化けて、で、さらにこのヒーローでもまあさらに強くなったっていう風なところで、ワールドカップヒーローのバージョンでも強かった選手が、まあよりちょっとこうね、強くなったっていう風なところで、個人的には一番上に上げざるを得ないかなっていう風には、思います。まあ現状左サイドバックね、結構、まあライバルが多いと、思います。まあ TOTY のテオレナンデスだったりとか、まあカンセロ、そしてデイビス、まあという特別賞の2人ですけど、まあそういう風な選手たちに全然割って入れるクラス、もしかするとその人たち以上の強さを持っているような選手にはなるので、守備能力自体はね、それほどそんなには高くはないんですけど、まあ能力以上にしっかり取ってくれるような、ね、選手にはなりますし、まあ、めちゃくちゃ強い。まあ、相手にいることも多分カプティビラ多いと思うので、まあ強さをしている方は多いとは思うんですけど、まあ改めて、この人は個人的には S に、入っても、妥当かなというふうに感じます。まあっていう感じで、これが最新版のディフェンダーのティアリストになります。まあまたここにいない選手だったりとか、いるかなというふうに思うので、まあぜひちょっと気軽に、コメントいただければ嬉しいなというふうに思います。それでは今回これで終わります。いいなと思ったらチャンネル登録、高評価お願いします。それでは、バイバイ。Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless illusions.